さん。君の夢を見ていた。私ね、ずっと空に謝りたかったことがあるんだ。大きく産んであげられなくてごめんね。え、くれるの？やったー！どこでこの身長は辛い。背が低いのを弱いと思うことがハンデになるの。結局一度も試合に出してもらえなかった。悔しかったら身長差なんて吹っ飛ばしちゃうくらいの選手になりなさい。僕、母さんに負けないくらいのすごい選手になるから。空だってリングまで一直線に飛べるわ。みんな仲間なんだ。敵だけど尊敬できるプレイヤーにもたくさん出会ったよ。小さいからこそみんな注目してくれるんだと思うし、小さかったからこそここまで頑張ってこれたんだ。守れなかったけれど愛して。だからさ、母さんにありがとうって言いたかったんだ。